ご視聴ありがとうございます。ゆっくりこすずです。読み上げます、まみぞうじゃ。本日はフェリス女学院大学2021年度卒業生の就職先ランキングを発表していきますよ。例によって、総合職、栄養職、女子一般職などすべてを含んだ数値じゃ。開始いたします。第8位群馬銀行、三菱 UFJ 銀行、神奈川銀行、丸三証券、三島信用金庫、神奈川中央交通、相鉄企業、大江電機、東日本旅客鉄道、日通商事、平塚市、明治安田生命保険、システナ、ワールドビジネスセンター、クリエイティブジャパン、メンバーズ、富士フィルムビジネスイノベーション、岡谷エレクトロニクス、神奈川トヨタ自動車、カインズ、MX モバイリング、ジャックス、プラザクリエイト本社、リゾートトラスト、東急リゾーツ&ステイ、アウトソーシングテクノロジー、第1位の島、静岡銀行、インターネットイニシアティブ、JR 東海パッセンジャーズ、三井不動産リアルティ、東急コミュニティ、プリンスホテル。ここまで、2021年度フェリス女学院大学の主な就職先ランキングでした。よろしければ、チャンネル登録、お願いいたします。